まばゆい幻、欺かれはせぬぞ黄泉。前に進むことができようぞ。過去に切った者どもの顔をしておる。この者どもは手に入らぬものを探しておる。らしき美しさよ。核のごとき浅ましき地にありても。先へ向かうは身の毛もよだつ思いじゃ。わらわ遊びはしまいじゃ。去る時が来た。黄泉が許すならばじゃ。早道などありえぬ。誓いに忠誠であるならば。虫に食われた木のごとく、この地は崩れゆく。我が失ったものの幻、さらなる欺き、まやかしじゃ。離れた。この老夫が皆無駄足ならば、もしや我が愛子に会えぬようなことがあるならば。王が身の身を案じおって私は見飽きた。幻は見飽きた。黄泉こそお主の幻に飽きておる。お主は己の真の姿を受け止めねばならぬ。我々のみ知らぬ。我はあのようなものではない。ならば我らは何じゃ。浩喜よ、何者なのじゃ。我らは別れ欠けておる。それゆえに我らはあの輩に二度も敗れたのじゃ。我らは陽炎にとっておののくべきものではなかった。愛がお主を縛り、義がお主を縛り、憎悪がお主を縛る。一つ一つが相反する者同士、和を保つにはいまだかなわぬ思いを遂げね、まことにお主を導く者を知ることじゃ。拙者が選ぶは愛子のみ。いかなる時も我が妻と共に。お許しください先生。我が務めは他の者に。黄泉からは一度のみ回帰が許される。再びこの地に戻るとき、永遠に輪となる。行くのじゃ。炎は今なお燃え続く。我らはまたすぐ共になろうぞ愛子。すぐにじゃ。お前は仕留めたはずでは。誰かおるのか。まだ息があるやつがいるぞ。長くは持たない。叩き潰してやる。命をいつもったら今のうちだ。今だ。囲め。気付けろ。お頭には近づけん。拙者が何を超えてきたか分かるまい。お前はここでしまいじゃ。クズ。誰がおるぞ。助けが来たんだ。静かにせ。奴らの仲間かもしれん。焼け死ぬくらいならこの身を天に任せる。クズ野郎がこっちだ。切り刻んでやる。諦めな。見送りにせえ。しとめろ。炎が大きすぎる。他に道があるに違いない。誰もおらん。行くぞ。道じゃ。ゲロウは滅びる。旅に出ておったようだな。新たな決意に満ちておる。何を学んだつもりか知らぬが足りぬわ。ただわしはお前をまた撃つだけのこと。愛子のためなら何千回でも死んでやろう。死んでしまいよ。諦めろ。お前には勝てぬ。お前は何も学べ。我が命は果たした。愛子が待っておる。とわが待っておる。それがお前の黄泉の深みでの決断か。さぞ苦しんだであろう。己を責めながら、我はためらいなどせぬ。ただ奪ったのだ。まだわっぱのような打ち方。少しも腕が上がっておらん。我を煩わせるでない。諦めろ、お前にて。未だわっぱのような打ち方じゃ。太古が我を黄泉へと呼んでおる。己は所詮ただの下等の賊。世に忘れ去られ己の生涯積み上げた欲の果てにもはや何も残っておらぬ。